雨押しの一発、今シーズン第12号のスリーランホームラン。これで今日5打点、スワローズ追加点を許します。十分警戒はしていたはずですが、ここで一発を浴びてしまいました。ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。まあ、そうですね、もう少し慎重に。スワローズピッチャーが変わります。4番を迎える場面でマウンドに上がるのはパフ。さあ、マウンドに上がったのはパフ、今シーズン8試合目の登板です。初球ボール。ここはバッターが甘い球を待ってますから、しっかりコントロールしないといけませんよね。なるほど。さあ、キャッチャーどこに構えるか。ファウルになります。引っ張った、取りました。一塁そのまま入ってアウト。さて、ここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあ、そうですね、小技もありますから、セーフティーバントなんかも警戒しておきたいですね。なるほど、そういった攻め方をしていけるかどうか。はい。バッターボックスには代打の大山。タイガース、この回は打者一巡の猛攻となっています。背番号13。初球打ち、左中間に落ちました。ツーアウトランナー一塁、バッターは6番江越。前の打席はしっかり捉えてましたからね。まあ、タイミングが合ってるようなんで、ここは注意が必要ですよね。そうですね。ヒットでランナーを一塁に置いています。低め外れました。4球目は何で来るか。ファウルになります。ここはストレートを続けていいでしょうね。なるほど。打ちました。この打球はフライになっています。ショートに任せます。広岡が抑えて3アウトチェンジです。しかし、この回タイガース連打連打、打者一巡の猛攻で得点を挙げています。タイガースのリード広がっています。残念ながらヤクルトスワローズ敗れてしまいました。これぐらい一方的な負けの方が諦めがついて気持ちの切り替えが早いかもしれません。ただ非常に反省点が多い内容でもありましたので、この負けをぜひ次に生かしてほしいと思います。勝ったタイガース、大量点を取って大勝ということになりました。一方のヤクルトスワローズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはヤクルトスワローズ敗れてしまいました。
照明に火が灯りました。ナイトゲームが行われます。神宮球場からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、東京ヤクルトスワローズ対阪神タイガースの5回戦です。解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。エースを出しているという以上、この試合絶対に負けられませんね。エースで負けるとチームの流れが悪くなりますから、今日は絶対勝ちたいですよね。そうですね、エースの好投に期待しましょう。まずはスワローズのエース小川が神宮球場のマウンドに上がります。エースの立ち上がり注目です。バッターは真由美。昨日のゲームでは無安打に終わっています。さあゲームが始まろうとしています。さあ初球は何か。初球ボール。まあここはバッターが甘い球を狙い撃ちしてくるカウントですよね。なるほど、そうですか。内への変化球は決まりません。ボール先行です。打ちました。左中間に落ちました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。さあ先制のランナーを一塁に背負います。バッターは近本、そして塁上には真由美。まあ、走ってきた。キャッチャー二塁送球する。セーフ、盗塁成功。ここで盗塁を許してしまいました。まあそうですね、走ってくるとは分かってたんですけどね。これでワンヒットで先制ですから、もう少しランナーを警戒しておきたかったです。打ちました。大きな打球になった。センター下がる。抜ければ先制ですが、セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点を先制しました。フェンス直撃のタイムリーヒット。1対0、スワローズなおもピンチです。ここは抑えておきたかったんですが、タイムリーを打たれてしまいました。もう少し慎重に行きたかったですね。立ち上がりを攻められて先制点を奪われました。バッターは3番八木。スワローズこの回1点を失っています。さあ先制点を奪われて、なおも得点圏にランナーを背負った場面。さあここはしっかり抑えておきたいところ。打った、伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点。入った、ホームラン。ツーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ここで一発を浴びてしまいました。警戒すべき相手でした。ここで追加点となるホームランを打たれています。これはきつい一発ですよね。立ち上がりを攻められています。バッターは注目のルーキーバース。昨日のゲームではマルチアンダーを記録しています。勝負強いバッティングをしてましたよね。さあ今日もバッティングは好調なんでしょうか。スワローズ初回から相手打線に捕まっています。里崎さん、不安の残る立ち上がりとなっていますよね。まあそうですね、ここから修正が必要な内容となってますよね。そうですよね、ここからはきっちりと抑えたい。3球目打ちました。奥村が抑えています。ワンアウト。バッターはオマリー。昨日は猛打賞を記録しています。いやー、固め打ちでしたよね。はい。さあ今日も好調を維持していけるんでしょうか。ワンアウトになっています。打ちました、痛烈。これはスタンドへ入りそうです。切りました、ファウルボールです。この球は外れています。インコースファウル。次の球もストレートでいいでしょうね。なるほど、さあどう来るか。引っ張った、ファーストが取る。アウト。スタンドのファンも沸いています。いい動きでした。里崎さん、今のプレーご覧になっていかがですか。今のは判断が良かったですね。走り込みながら見事にキャッチ。ここは素晴らしいプレーが飛び出しました。いやー、よく届きましたよね。
初球空振りです。ファウルになります。ツーストライクです。インサイド変化球外れます。バットに当たりません。三振。スリーアウトチェンジ。しかしこの回タイガース鮮やかな攻撃で先に点を取りました。2回の表7番から始まるタイガースの攻撃、木戸打席に入ります。さてスワローズの先発は小川。ここまで3試合に登板して0勝2敗という成績。打った。左中間に大きな打球。さあどうだ。センター左へのヒット。打ったバッターは1塁蹴って2塁に向かう。バッターランナーは2塁まで進みました。先頭バッターを出してしまいました。さあそして打席には鳥谷が入ります。さあ得点圏にランナーを背負った場面です。まあこういった序盤でも差は詰められたくありませんから、しっかり抑えていきたいですね。なるほど、そうですよね。初球は何で来るか。変化球打った。ショートの左。三塁タッチもセーフ。内野安打。同点のランナーも出してしまいました。バッターボックスには代打のアリアス。里崎さん、この場面で変えてきましたね。まあ点差はありますけどね、ここはきっちり抑えることで相手の流れを断ち切りたいですね。そうですね。さあここをどうしのいでいくか。ここは三振を取りたいですよね。なるほど。さあどういうリードをしてくるのか。際どいコースですがアンパイアの手が上がりました。ふわふわっと上がった。この打球はフライになっています。取ってアウト。ワンアウトランナー三塁一塁となりました。さあそしてバッターボックスには真由美入っています。さあアウトカウントが一つ増えましたがピンチは続きます。まあこういった要所を締めて切り抜けてほしいですね。なるほど、そうですね。2球目は何で来るか。うちのボール打った。ワンバウンドヒットになりました。サードランナーホームイン。タイガース1点返しました。5対4。スワローズさらに二塁一塁のピンチが抑えたかったんですが、タイムリーが出て点差が縮まります。もう少し慎重に行きたかったですね。これで1点差に迫られました。打順は2番近本。スワローズこの回1点を返されています。さあリードを1点まで迫られ、なおも一打同点という局面。相手打線が勢いづいてきてるんで、これ以上乗せないように食い止めないといけませんね。そうですね、ここで切っておきたいところ。ここはゴロを打たせたいですよね。なるほど、そういった攻めが。インサイド打った。高いバウンドになった。セカンド取った。内野安打になった。これでマルチヒット。ここは慎重に行きたいところですね。まあそして次は警戒すべきバッターが相手ですから、しっかりと自分のピッチングをすることですね。そうですね。さあ気をつけていきたい八木、バッターボックスです。これが2球目。いいところに決めましたね。アウトローの変化球、キレがあります。ストライクを先行させていきます。追い込みました。インサイドのボール球打っていった。切れました。ファウルボール。まあ次はストレートで厳しいところになるでしょうね。なるほど、そうですか。ジャストミート。この当たりはどうか。さあサードランナーはどうする。さあ同点のランナーがタッチアップ。サードランナーがホームに帰ってきました。ヤギ、きっちりと犠牲フライを決めました。スワローズなおも二塁一塁のピンチ。今のシーンです。この犠牲フライで同点ということになりました。もう少し慎重に行きたかったですね。ここで追いつかれました。犠牲フライでランナーが帰っています。バッターボックスは4番バース。スワローズこの回2点を失っています。さあ試合を振り出しに戻され、なおも得点圏に勝ち。初球一直線入った。バース、今シーズン第24号の勝ち越しスリーランホームラン。これがチーム2本目のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。スワローズ勝ち越しを許します。
8対5。4番に一発を浴びてしまいました。この回一気に逆転されています。ピッチャーの状態ですが若干きつそうにも見えます。小宮山さん、当然警戒すべき相手でした。ここで勝ち越しホームランを打たれています。流れが相手に傾いてますよね。リードをあっという間に取られてしまいました。この序盤の展開です。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあやはり一発を警戒するリードになりますかね。基本的には低め中心に攻めたいですよね。なるほど、そういった攻め方を打ちました。セカンド取った。ツーアウトランナー一塁。打席には6番バッター江越。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここはさっきの勝負球をどう使うかですよね。はい、初球打ち、大きな打球になった。レフト入った、ホームラン、ツーランホームラン。これがチーム3本目のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。スワローズ追加点を許します。10対5。ここで一発を浴びてしまいました。この回どんどんリードを広げられています。レフトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。タイミング合ってましたからね。点が入りました。序盤で早くもリードを広げられています。打席には7番バッター木戸。まあ、前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。なるほど、組み立てのポイントになってきそうですね。打った、伸びていく、どうだどうだ、レフトオーバー。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット、ツーアウトランナー二塁。ここは当然という交代でしょうか。スワローズピッチャーを変えます。マウンドに上がるのは2番手の原樹里。まず何を投げてくるか。初球空振りです。さあ2球目は何か。打ちました。山田一塁送球、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース貴重な得点でリードしました。10対5、タイガースが逆転しています。2回から登板の島本がバッターボックスに入ります。まあもう少し長く投げてほしいということでしょうね。そうですね。最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。次が2球目、外は入っています。ノーボール2ストライクです。打ちました。セカンド取る、アウト、ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター真由美、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。まあさっきはいいところで打たれてしまったんでね、はい、今度はしっかり抑えておかないといけませんよね。はい、さあここはやり返すことができるんでしょうか。原樹里、まずは先頭バッターを打ち取っています。引っ張った、ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。そしてこれが今シーズン20本目のツーベースヒットということになりました。さあそして打席には近本が入ります。さあ得点圏にランナーを背負った場面です。序盤でリードした。初球打ち、ここは打ち上げています。山田が掴んでツーアウト。さあそしてバッターボックスには八木入っています。さあツーアウトながら得点圏にはランナーが残っています。まあこのままの点差で回を打ちました。奥村一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。ランナー出ましたがタイガース得点には至りませんでした。10対6、タイガースがリードしています。里崎さん、エースがノックアウトされています。ファンとしては残念ですよね。まあこんな時もありますよね。いつも頼っているところもありますから、次回はいいピッチングに期待したいですね。はい、次回はエースらしい投球に期待しましょう。低めはボール、次のボールは甘くなったら手を出してくるでしょうね。はい、空振り、ワンボールツーストライク。インサイド、ファールボールです。これが5球目。インサイド落ちました。またファウル。変化球空振り、ワンアウトです。打順は5番オマリー。
先ほどの打席は内野安打でした。原樹里、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。引っ張った村上、アウト、ツーアウト。打順は6番江越、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。うまく運ばれましたよね。はい、ツーアウトランナーありません。外れましたか。いいボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。引っ張ったサード取った。今日もマルチヒット、ツーアウトランナー一塁。打順は7番木戸、今日はここまでマルチ安打を記録しています。そろそろ抑えておかないと手がつけ、打ちました。ショートゴロ取った。一塁送球します。これで3打数3安打の猛打賞、ツーアウトランナー二塁一塁。まずは見送ります。ワンボール。引っ張った取った。一塁へ送ります。アウト、際どいタイミングでしたがスリーアウトチェンジです。ランナー出ましたが、里崎さん、今日は荒れた内容になってますね。まあ両チームとも同じような展開続いてますから、特にピッチャーには頑張ってもらいたいですね。ピッチャー踏ん張れるか注目です。打ちました。この打球は落ちそうだ。奥村抑えてワンアウト。打順はトップに帰って真由美。まあここはさっき打たれたシュートの使い方には注意したいですね。そうですね、そういったポイントを抑えた配球になってくるかどうか。ピッチャーが取る。ツーアウトになりました。バッターボックスには2番近本、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトランナーありません。引っ張った、取りました。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回タイガース三者凡退です。10対6、タイガースがリードしています。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですよね、存在感が大きいバッターではありますけど、特に意識する必要はないですよね。ああ、なるほど、やはりバッターの特徴をついた攻め方ということですね。この球は外れています。低めの変化球です。打ちました。切れていきます。ファウル。引っ張った。ヒットになった。これでマルチヒット。ノーアウトランナー一塁です。バッターボックスバース、今日はホームランを放っています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。ヒットでランナーを一塁に置いています。肩が強いキャッチャーなんでランナーはちょっと慎重になるでしょうね。引っ張った。ファーストを取った。二塁へ。セカンドホースアウト。バッターボックスには5番オマリー、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ゲッツー崩れでランナー残りました。真ん中打ちました。打ち上げた。キャッチャーが落下点に入ります。ファールグラウンドで掴んでツーアウトです。バッターボックスには6番江越、先ほどの打席は俊足を見せつけての内野安打でした。ツーアウトになっています。バッターボックスには代打の糸井。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあここは薄いで対処していってほしいですよね。そうですね、さあどのように組み立てていくか。初球は何から入ってくるか。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。これで4試合連続安打。ツーアウトランナー三塁一塁。さあスワローズ、得点圏にランナーを背負った場面です。まあここで点が入ると流れが悪くなるかもしれませんから、バッテリーを落ち着いて対処したいですね。なるほど、そうですね。まあそして彼にはインコースが甘く入ると危険ですから、しっかりコースをついていきたい。空振り、ここは空振りでアウトを取りました。スリーアウトチェンジ。ここまでの失点というのは神山さん、ベンチもさすがに予想してなかったでしょうね。
まあそうですよね、ちょっときつい感じにはなって、はい、これから7回タイガースは代打を送ります。バッターボックスには代打の糸原。スワローズビハインドで迎える7回です。さあ里崎さん、これ以上離されると厳しいですから、しっかり抑えていきたいですよね。まあもう後がなくなってきてますからね。引っ張った、これはどうか、ファーストの横抜けました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー1塁です。スワローズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番。さあ点差を離されたくない場面ですが、ノーアウトで追加点のランナーを背負います。そしてバッターはピッチャーの森谷。ここは代打で勝負に行きたいところですね。はい、そのあたりベンチはどう見ているんでしょうか。はい、バッターボックスには代打の北条。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあこれ以上点をやれないですよね。まあここ踏ん張りどこですね。うん、そうですね。さあしっかり抑えていきたい。初球打ち、この当たりはどうか。このフライはヒットになりそうだ。レフト線フェアです。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。スワローズピンチになりました。ノーアウトランナー三塁二塁。さあまず1球目打ちました。ショート取った、一塁へ、アウト、ワンアウトです。さあそして打席には近本が入ります。さあワンアウトになりましたが、まだピンチは出していません。まあここをしのげればまだまだ。打ちました、取った、一塁送球、アウト、ツーアウト。さあそしてバッターボックスには八木入っています。さあツーアウトにはなりましたが、ピンチは続きます。まあここをしのげればまだまだ分からないと思いますよね。なるほど、そうですね。打ちました、奥村、一塁送球、判定はアウト、スリーアウトチェンジです。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。10対6、タイガースがリードしています。さあそしてさあマウンドを任されたのは石山、今シーズン初登板です。打ちました、セカンド取った、アウト、ワンアウト。5番バッターオマリー、先ほどの打席はファールフライに倒れています。ワンアウトランナーありません。ちょっとすっぽ抜けた感じです。低めの球ストライク、146キロ。打った、高い打球、ライトが追いかける、追いかける、入った、ソロホームランが出ました。これがチーム4本目のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。クリーンナップにライトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。まあタイミングが合ってましたからね。残されたイニングはあとわずか、決定的な追加点になるかもしれません。今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。さっきはいい当たりのヒットを打たれてますからね、ええ、ここはタイミングをずらすような工夫をしたいですよね。そうですね。ヒットになった、二塁へ送球、これで3試合連続のマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですね、一発が怖いですから、やはり低め中心。打ちました、ショートが前に来る、取った、セカンド送球、アウト、ここは二塁をアウトにしています。しかしこの回タイガースソロホームランで追加点を挙げています。11対7、タイガースのリード広がっています。里崎さん、流れを引き込みたい場面だと思うんですが、どういったピッチングが重要になりますか。そうですね、やっぱりこういう場面こそネジ伏せるような完璧なピッチングが必要でしょうね。引っ張った、ワンバウンドヒットになりました。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これで、はい、
バッターボックスには代打の大山。里崎さん、ここは踏ん張りたいですね。まあ相手が勝負に来てますからね、ここはしっかり抑えていきたいですね。そうですね。さあ一度気持ちを切り替えて踏ん張ってほしいところ。レフトへ、ここは打ち上げています。レフトフライ、抑えてアウト。ワンアウトランナー二塁と変わっています。さあそして打席には真由美入ります。さあアウトカウントが一つ増えましたが、得点圏にはランナーが残っています。まあここをしのげればまだまだ分からないと思いますよね。なるほど、そうですよね。うちのボール打っていった、ヒットになる、送球する、タッチはセーフ、センター前ヒット、これが今日4本目のヒット。ここで点は取られたくないですね。さあこの場面で打席には2番の近本が入っています。振ってきましたね。スクイーズはなさそうですかね。そうですね。三振を取りたい場面ですよね、ここは。そうですね。ファウルです。今のボールを勝負球に使いたかったですよね。なるほど。ファウルボールです。次もスライダーでいいんじゃないですかね。なるほど。さあな、このピンチ空振り三振に切って取りました。これで犠牲フライがなくなってだいぶ楽になりましたね。バッターボックスには代打の上本。変化球打った、高いバウンド、サードが抑えた。一塁送球、一塁アウトでスリーアウト、ランナー出ましたがタイガース。ヤクルトスワローズ痛い敗戦となってしまいました。小宮山さん、エースの先発だったんですが、残念ながらその責任を果たすことはできませんでしたね。まあどうなんでしょうね、かなりがっかりするような内容なので何とも言えないんです。よく晴れた天気になりました神宮球場です。セリーグ公式戦、東京ヤクルトスワローズ対阪神タイガースの6回戦です。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。西さん、試合開始前は選手のどのようなところに注目してらっしゃいますか。まあとにかくね、あの 1,2 番の出塁ですよね。まあその辺が打線のつながりを生むと思いますよ。ではそのあたり注目していきましょう。まずはスワローズの先発清水が神宮球場のマウンドに上がります。チームに勢いをつけることができるんでしょうか。小宮山さん、さまざまなタイプの1番バッターがいると思うんですが、小宮山さん現役時代どういったタイプの1番バッターが嫌なタイプでしたか。ボールをしっかり見てくる選手っていうのはやっぱり誰がマウンドにいても嫌なタイプの選手だと思いますけど。ではこの1番バッターはどのようなバッティングしてくるんでしょうか。インサイド落ちました。これはどうか、このフライはどうだ、落ちるか、レフトが取りました。バッターは2番に入っている鳥谷。まずはワンアウトを取っています。
打ちました。山田、ツーアウトになりました。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、存在感のあるバッターですけども、逃げずに思い切って攻めていくべきですね。なるほど、バッテリーもそういった配球で来るでしょうか。初球打ち、ここはフライになっています。取ってスリーアウトです。この回タイガース3人で攻撃を終えています。2回に入ります。追いかけるタイガースの攻撃、バッターは注目のルーキーバース。昨日のゲームは見事なホームランを放ちました。さてスワローズの先発は清水、これが3試合目の登板となります。前回の登板は5イニング投げて自責点4、勝敗はつきませんでした。痛烈な打球、高く上がったライトが下がって入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。スワローズ痛い一発を浴びています。真ん中に入ってしまったストレート、思い切り引っ張られてスタンド深くまで運ばれ、相手主砲の一振りでした。バッターはアリアス、2試合当たりが出ていません。初球空振りです。打ちました、これも行ったか、レフトが追いかける、入りました、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。真ん中に入ってしまった変化球、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。警戒すべきバッターに浴びた一発となりました。レフトスタンドに運ばれてしまいました、ホームランです。タイミング合ってましたからね。これで4点差に変わっています。バッターは注目のルーキー八木、昨日のゲームでホームランを含むマルチ安打を記録しています。打ちました、レフトに強い打球、レフト下がっていく下がっていく、スタンドには届きません。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3連打、ノーアウトランナー二塁です。これが1球目、初球打ち、この打球はフライになっています。取ってワンアウトです。まあ初球から打ち上げてくれて助かりましたね。まあまだピンチが続いているわけですけど、しっかり切り抜けてほしいですね。うん、そうですよね。さあこの場面でバッターボックスには8番の近本、打った、さあどうだ、この打球は落ちそうだ、右中間破っていきました。セカンドランナーホームイン、タイガースさらに1点返しました。右中間へのタイムリーヒット、6対3、スワローズなおもピンチです。抑えたかったんですが、タイムリーが出て点差が縮まります。もう少し慎重に行きたかったですね。これで3点差となりました。さあバッターボックスには先発の秋山が入ります。ここは変えても良かったとは思いますけど、打席に立った以上つなぎたいですね。そうですね。さあ得点圏にランナーを置いた場面です。2球目は何で来るか。2球目打ちました、ヒットになった、セカンドランナー3塁回ってホームを狙う、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ。タイガースさらに1点返しました、鮮やかなタイムリーヒット、6対4になりました。スワローズなおもピンチです。ここはピッチャーにタイムリーが出て点差が縮まります。ここを抑えられないようじゃ今日は正直厳しいかもしれませんね。バッターの真由美、今シーズン得点圏での打率は5割1分3厘となっています。これが2球目、低めのボール打っていった、レフトの前でワンバウンド落ちました、二塁ランナー三塁も回った、バックホームする、セカンドランナーホームイン、タイガース1点返しました、6対5になりました。スワローズもうこれ以上点はやれません。抑えたかったんですが、タイムリーが出て点差が縮まります。もう少し慎重に行きたかったですね。ここで1点差まで詰め寄られました。さあ一塁には同点のランナー、バッターボックスには鳥谷、まあ送ってくるかもしれませんね。ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗、
ここは二塁への進塁を許しません。まあ本当いい形してますよね。キャッチャーよく刺してくれましたね。はい、同点のランナーいなくなりました。いや良かったですよ。打ちました、いい当たりだ。この当たりはどうか、右中間真ん中破りました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これで4連打、ツーアウトランナー二塁。さあそしてバッターボックスにはオマリー入っています。ここはチャンスに強いバッターに回ってしまいましたね。さあ一打同点という場面です。まあランナー気になるでしょうけど、ここはバッターに集中して無失点に切り抜けてほしい。変化球打った、右に切れてファウル、しっかり捉えた、これは大きい。ここはフライになっています。掴んでスリーアウト、同点のチャンスものにはできませんでした。さあご覧ください、先ほどのプレーになります。しかしこの回タイガース大量得点で点差を縮めていきます。こちらが先ほどの配球になります。ファウルになります。さあ2球目は何か、ドカーンと大きな当たりです。スタンド一直線、入った、ホームラン、同点のソロホームランです。タイガース、これで2打席連続のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、思い切り引っ張られた打球は特大アーチとなりました。スワローズ追いつかれました、6対6。4番に一発を浴びてしまいました。ライトスタンドに運ばれてしまいました、ホームランです。タイミング合ってましたからね。ここで追いつかれました、同点です。バッターボックスは5番アリアス。まあ前の打席はスライダーをうまく打たれましたから、今度はその使い方を考えたいですね。さあここは初球打ち、スタンド一直線、文句突き刺さった、勝ち越しのホームランです。タイガース、これで2者連続のホームラン。初球でした、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね、レフトスタンドに運ばれてしまいました、ホームランです。タイミング合ってましたからね。ここでリードを奪われます。ここは当然という交代でしょうか。スワローズピッチャーを変えます。さあマウンドに上がったのは原樹里、今シーズン2試合目の登板です。昨日のゲームでは4イニングを投げています。打ちました、ショート取った、アウト、ワンアウトです。バッターボックスには7番梅野、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ワンアウトランナーありません。初球打ち、掴んでツーアウトです。バッターボックス近本、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いやさっきはやられてしまいましたけども、はい、しっかりと抑えておきたいですね。そうですね、ツーアウトになっています。絶妙のコントロールですね。はい、変化球が決まっています。ボールになります。打ちました、取った、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガース貴重な得点でリードしました、7対6。タイガース逆転に成功しました。3回から登板の岩崎がバッターボックスです。まだ先は長いのでもう少し投げないといけませんね。そうですね、初球ボール、インハイ決まっています。追い込まれました、ワンボールツーストライクです。インサイド落ちました、これはどうだ、山田アウト、ワンアウト。今画面に出ているのが先ほどの配球です。初球打ち、このフライはヒットになりそうだ、ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう、
バッターランナーは二塁まで進みました。これで2試合連続のマルチヒット。ワンアウトランナー二塁となりました。甘い球を狙われました。ツーベースヒットとされています。ちょっと気に入ったようなボールですよね。さあそして打席には鳥谷が入ります。さあランナーを得点圏に背負っています。とにかくこの回はこのまま終わりにしないといけませんから、しっかりと腕を振って強気にいきたいですね。なるほど、そうですよね。切れました。ファウルボール。外の球打った。ボテボテの当たり、ショートが抑えた。一塁アウト。ランナー二塁は変わりません。いい組み立てだったと思いますね。まあ、ただね、勝負強いバッターを迎えてますから、ここは気合を入れ直すくらいの気持ちでいかないといけませんね。その警戒すべきオマリー、打席に入っています。バッターボックスのオマリー、今シーズンの得点圏打率は6割2分5厘となっています。ボール、しっかり捉えた。抜けた。セカンドランナー帰れば追加点。セカンドランナーサブガンバスを蹴った。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁到達。タイガース追加点。8対6。スワローズさらにピンチが続きます。警戒していた相手ですが、タイムリーが出て追加点を奪われています。そうですね、こういう場面ではやっぱり怖い存在ですよね。試合中盤、徐々にリードを広げられています。バッターは4番バース。スワローズこの回1点を失っています。さあ2点を離され、なおも得点圏にランナーを背負います。さあこの場面をどういうピッチングで切り抜けてくるか。体に近いところ、ボール先行です。痛烈な打球、スタンド一直線、入った。ホームラン。バース、今シーズン第27号のツーランホームラン。なんと3打席連続のホームラン。スワローズ追加点を許します。10対6。相手が4番とはいえ悔しい一発を浴びてしまいました。警戒すべき相手でした。ここで追加点となるホームランを打たれています。これはきつい一発ですよね。点が入りました。リードを広げられています。バッターボックスアリアス、先ほどの打席では勝ち越しとなるソロホームランを放っています。いや、あれは痛い一発でしたね。はい、今日はバッティング絶好調。3打席連続ホームランに挑みます。いや、小宮山さん、本当に打ちました。ヒットになった。これで3打数3安打の猛打賞。2アウトランナー1塁。いきなり牽制、セーフ。痛烈、打球は切れてスタンドへ入りそうだ。切れました。ファールボール。まあ、肩が強いキャッチャーですから、ここは迂闊に走れないでしょうね。そうですね。変化球、タイミング合いません。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。打ちました。これはどうか。破りました。センター前。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。これでマルチヒット。ツーアウトランナー三塁一塁。さあスワローズ得点圏にランナーを背負った場面です。こういうところでの無駄な失点はしたくないですからね。集中していきたいですよ。そうですよね。さあそのマウンド上の原樹里、どういったピッチングを見せるのか。さあ外してくるのか。ランナーここはスタート切りません。これが4球目。ここもファールです。打球の行方には十分ご注意ください。これもファウル。またファウル。外の低め、見極めます。アウトコース打ちました。ここは打ち上げています。サードが構えます。荒木が掴んで3アウトです。しかしこの回タイガース3点を追加しています。10対6。タイガースのリード広がっています。西さん、今日は荒れた試合展開になってますね。いや本当ですね。ピッチャーも頑張らないといけないですけれども、バッターも頑張りどころですよね。本当にそうですよね。アウトコース決まってストライク。
さあ3球目は何か。ワンボールツーストライクです。さあ4球目は何か。三振になります。まず一つアウトを取りました。ピッチャーに打順が回って3回から登板の岩崎が打席に入ります。まだ回が浅いのでもう少し長く投げてほしいということでしょうね。そうですね。アウト、2アウト。打順は1番に帰ります。バッター真由美。まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。さあここは初球時、ここはフライになっています。荒木が抑えて3アウトチェンジです。この回タイガース三者凡退です。神宮球場からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。タイガースの攻撃、バッターは2番鳥谷。先ほどの打席はショートゴロ。打ちました。痛烈な打球、ライトバックバックバックする、フェンス直撃。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。スワローズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の近藤。さあスワローズ得点圏にランナーを背負った場面です。こういうところでの無駄な失点はしたくないですからね。集中していきたいですよ。打ちました。奥村一塁送球します。アウト、ワンアウトです。最低限ランナーを進めてきましたね。まあそしてこのバッターはチャンスに強いですから丁寧に行った方がいいでしょうね。そうですね。さあ気をつけていきたい。バース、バッターボックスです。緩いボール決まっています。膝元、ここはあっという間に追い込んでいます。ファウルになります。ノーボールツーストライクです。空振り三振、ここは投げ勝ちました。なんとか踏ん張っています。ツーアウトランナー三塁。まあ、今の打席はキャッチャーの配球が良かったですね。まあ、ただ次は怖いバッターなんでね、バッテリーも十分に警戒した方がいいでしょうね。その警戒すべきアリアス打席に入っています。タイガースサードランナー残塁に終わりました。ここまでの失点というのは小宮山さん、ベンチもさすがに予想してなかったでしょうね。まあそうですよね。ちょっと打ちました。取った、一塁へ送ります。アウト、ワンアウト。7番バッター梅野、今日はまだ当たりがありません。近藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。バッターボックスには代打の木戸。小宮山さん、ここで点差を広げられるわけにはいきませんよね。まあここですよね。ここをどう打ち取るか。そうですね、ここは踏ん張りたいところ。真ん中打ちました。これはどうだ、セカンド取った、ツーアウトになりました。打席には1番バッター近本。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。ツーアウトランナーありません。振ってきませんか。はい、高めストレート外れてボール、ファウルになります。低めは外れました。打ちました、いい当たりだ。大きな打球になった、ライトさん、そのままスタンドに入りました。ソロホームランが出ました。これがチーム6本目のホームラン。追い込んでからのストレートでしたが、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。甘くなってしまいましたね。バッターは振ってくるカウントなんでボール球でも良かったと思いますね。はい、ライトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。タイミング合ってましたからね。残されたイニングはあとわずか、決定的な追加点になるかもしれません。次はピッチャーの打順ですが、6回から登板のドリスがそのまま打席に入ります。リードはしてますけどもね、代打を送って攻めていく状況だと思いますけどね。そうですね。バッターボックスには代打の大山。まあ少しでもリードを大きくしたいですよね。最初は変化球できました。次が2球目、スライダーが決まります。アウトコース打ちました。この打球はフライになっています。
取ってスリーアウトです。しかしこの回タイガースソロホームランで追加点。バッターの真由美、ここ5試合で打率は6割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。いや、よく打ってますね。打席でも余裕が感じられますし、力みのないいいスイングをしてますよ。なるほど、そうですか。打ちました。ワンバウンドヒットになりました。これで2試合連続の猛打賞。ノーアウトランナー1塁です。スワローズ、ここでピッチャーが変わります。さあ終盤、離されたくない場面にノーアウトでのランナーを背負います。バッターは鳥谷、そして一塁ランナーは真由美。まあ彼がランナーですし、盗塁を狙ってきてもおかしくないシチュエーションですね。ええ、どう動いてくるでしょうか。また牽制、一塁はセーフ。ファーストランナースタート、ヒットエンドラン。村上、一塁そのまま入ってアウト。さあ、そしてバッターボックスにはオマリー入っています。さあ、ワンアウトになりましたが、追加点は許したくないところ。打ちました、高く上がった、ぐんぐん打球は伸びている、入った、ツーランホームランが出ました。これがチーム7本目のホームラン。初球でした。きっちり捉えられた当たりはフェンスを越えてスタンドに入ってしまいました。スワローズ追加点を許します。13対7。十分警戒はしていたはずですが、ここで一発を浴びてしまいました。その差一気に6点と突き放されました。打席には4番バッターバース。打った、これもいったか、右中間に強い打球、ライト線入った、ホームラン。ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。初球でした。打ち返された打球は大きな当たりとなってスタンドに届いてしまいました。スワローズ追加点を許します。14対7。相手が4番とはいえ悔しい一発を浴びてしまいました。ピッチャーに打順が回って7回から登板の森谷がそのままバッターボックスに入ります。点差に余裕もありますし、もう少し引っ張っても大丈夫だろうということでしょうね。そうですね。初球空振りです。空振り、ノーボールツーストライク。変化球で空振りを取ります。6番バッター八木、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。打った、打った瞬間確信したか、ぐんぐん打球が伸びて突き刺さった、ソロホームランが出ました。これで4試合連続のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。15対7。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。タイガース、この回7人目のバッターになります。ファウルです。ボールですか。はい、ストレートわずかに外れてボール。三遊間、奥村取ってスリーアウトチェンジ。しかしこの回タイガース3本のホームランで追加点を挙げています。15対7。